ゲーム開始ね。さあドローしてちょうだい。こちらの先行ね。ボルトミラーよ。そんなのあり？やってくれたわね。
やってくれたわね。やってくれたわね。同点か。仕切り直しね。こちらの先行ね。もう一回やりましょう。お手柔らかにね。それじゃあドローしようか。僕の先行か。ボルタ。同点。仕切り直しだね。そちらの先行だね。そうきたか。ミラーだよ。ミラーだよ。僕の勝ちだね。剣の遊戯始めるとしようか。さてカードを引くがよい。そちらの先行だな。クリア。仕切り直すとしよう。クリア。仕切り直すとしよう。こちらの先手か。雷よ、鏡よ。ほう、そう来るか。鏡よ。ほう、そう来るか。やるな。やるな。クリア。仕切り直すとしよう。そちらの先行だな。やるな。参った。さすがにやるな。本日はクロスベル方面行き大陸横断鉄道をご利用いただきありがとうございます。次はケルディック、バリアハート方面にお越しの方は次でお乗り換えとなります。へえ、ここがケルディックか。のんびりした雰囲気だけど結構人通りが多いんだな。あちらの方にある大一目当ての客だろう。外国からの商人も多いと聞く。なるほど。テートとは違った客層が訪れてるのね。ちなみに特産品はライ麦を使った地ビールよ。君たちは学生だからまだ飲んじゃダメだけどね。いや勝ち誇られても。別に悔しくありませんけど。さてと、それじゃ早速今日の宿を案内してあげるわ。と言ってもはい。お願いします。
この一杯のために生きてるわね。完全に満喫してるし。しかもまだ昼前なんですけど。あら君たちまだいたの。私はここで楽しんでるから遠慮なく出かけちゃっていいわよ。もう勝手にまとめないでください。何なんですか特別実習の内容って。思っていたよりもハードじゃなかったのは安心したんですけど。まあそうね。とりあえず必須のもの以外は別にやらなくてもいいわよ。全部君たちに任せるからあとは好きにするといいわ。だからそうやっていい加減な。いや、そうした判断も含めての特別実習というわけですか。どういうこと？実習期間は2日。A 班は近場だから明日の夜にはトリスタに戻ってもらうわ。それまでの間自分たちがどんな風に時間を過ごすのかせいぜい話し合ってみることね。いろんな屋台があって目移りしちゃうね。
今のレースすごくいい柄だったわね。